ニュージー大好きポッドキャストのりかほのきよらラジオ。こんにちは、ニュージー大好きののりかです。かほりです。いや、もうついに来た、花粉症が。今、ね、この瞬間から来た。夜だよ、もう。いや、わかんない。なんかもう、このタイトルコール言った瞬間から目かゆくなってきた。いや、来たよ。絶対に来てますね、うん。絶対にもう来てる、花粉が。うん。やばいやばいやばい。なんかもう気にしたら止まんなくなるから、もう。始めます。じゃあ、のりこさん、今週のニュースお願いします。はい、今週の私のニュースは、龍角散が日本国内で品薄に、中国でコロナに効くと拡散買い占めというニュースで、龍角散ののどすっきりや飴が全国で品薄になっているそうです。中国で新型コロナウイルスの症状に効くとが拡散し、日本国内で買い占めの動きが広がっています。龍角散の会社の広報は、国内の需要では考えられないほどの品薄状態、薬品の龍角散には咳や喉の炎症に効果がありますが、喉の飴はあくまで食品の位置づけだと説明しています。また龍角散のホームページでは、中国で龍の散という偽物が出回っていて、高い割合でアクリル繊維などの異物が認められているため、注意喚起を行っていますというニュースです。そのニュース見たわ。うん、最近話題だよね。うん、マツキヨとか品薄になってるって言ってた。龍角散でもそんなに食べたことない。龍角散あまるよね。ニュージーランドに売ってたよ、そういえば。韓国 K マートだっけ、韓国ストアにさ、龍角散8ドルとかして、もっと高、もっとしたかも。いや、龍角散ってちょっとハマらない？なんか匂いとかいい、臭いけどさ、湿布じゃん。うん、一回ハマる。いやー、いい、龍角散。風邪ひいても食べたくない。治るならいいやん。いや、治りません。食品ですから、あくまで食品の位置づけです。そうですね。はい、じゃ治らないので皆さん薬を買って治しましょう。はいはい、ありがとうございます。じゃあ、私の今週のニュースは、一回来ただけでポイだった大量生産大量廃棄のイメージ脱却へ、新たなフォーエバー21で日本で再上陸。2019年に日本から完全に撤退していたファッションブランドフォーエバー21が日本に再上陸しました。かつてはファストファッション界の黒船などとも呼ばれ人気を集めましたが、新たに掲げるのはファストファッションからへの脱却です。3年半ぶりの日本再上陸、本社は破産。東京渋谷に2月21日から26日期間限定のポップアップストアをオープンさせたのは、アメリカ初のファッションブランドフォーエバー21。2019年に日本に撤退して以来、約3年半ぶりの再上陸です。2009年日本初出店の際には、連日店の前に長蛇の列が。デニム1本で1550円など、豊富な種類の服を低価格で販売し、若い世代を中心に人気を集めました。しかし、時代の流れとともに環境への意識が高まると、徐々に人気は低迷、ネット通販などにも押され、2019年アメリカの本社が破産に追い込まれました。そのため、今回の再上陸で掲げたのは脱ファストファッションです。店内にある商品の値札を見ると、6000円や8000円ほどの商品が並びます。デニムは税込みで4400円、以前は1000円以下の商品もありましたが、今回は1点あたりの価格を平均で4000円に設定しているといいます。脱ファストファッションということで、以前のフォーエバー21とはまた違った新しいブランドとして生まれ変わったような印象があります。今回は日本のアパレル企業と提携して、8割の商品を国内企画製造していくということです。これからフォーエバー21がどのようになっていくのか、少しずつ楽しみになっていくことでしょう。以上です。めっちゃ言ってたわ、1年生の時。フォーエバー21、フォーエバー21ね、大学1年生の時でしょ。いや、覚えてるんですよ、私も。大学1年生の時に、あの、最後渋谷の今 IKEA があるところがフォーエバー21の大きいお店だったんですけど、最終日かな、
最終日の2日前くらいかに行って、全部もう何百円とかの世界で爆買いして帰ります。30点ぐらい買って会計2000円とかだった。うーん、ない、うん、靴とかサンダルとか。でもね、やっぱりそのファストファッションだったから、もうペラペラで2回か3回来たらもうポイだったから、うん、まあ、今回再上陸するってことでもうちょっとクオリティがいい服が来るみたいなので、ペラペラじゃなくなるといいですね。うん、ていうかなくなるらしいので、また再上陸したら皆さん日本で行ってみてください、うん、はい、はい、以上です。はい、じゃあ今週のトークテーマいきたいと思います。はい、今週のトークテーマは最近の乗りかほについてです。はい、皆さん興味ありますかね、わかんないんですけどそろそろネタ切れということで、そう、ニュージーランドのネタをもういつまでも引っ張ってもしょうがないし、何を話そうかなって思ったんですけど、うん、最近私たちが大学4年生ももうすぐ終わりということで何をしているのか、まあ、皆様にちょっと興味がないかもしれませんが聞いてください、はい、はい、ということで最近何してますか、のりかさん。まあ、2つありますね、はい、1つ目は家を決めました。おお、社会人のね、はい、新居楽しみ。一人暮らしがじゃあ4月から始まるということですね、新生活。はい、わあ、どうですか。楽しみですよ。胸がちょっと寂しい。いや、それそうよね。うん、気をつけてね、夜でね、ベランダにピエロ立ってるから怖っ、やめてよ。待って、ハト来る、ハト、カホリンチみたいにそうだよ、まあ、慣れたら楽しいですけど最初は ね、やっぱり。心配なことありますか。あのさ、家族がさ、いろいろさ準備してくれてるんだよね、うん、で、なんかちょっと見たの中を、うん、でそしたらなんかカーテンが入ってて、でそれがマジでダサいの。あ、何、もう入れんの。いや、入れないんだけど、その持ってくようとして、なんか家族がその、例えばトイレットペーパーとか、うん、ラップとかレトルト食品とかを準備してくれてる段ボールみたいなやつがあって、その中に何あんのかなと思ってちょっと見たらカーテンが入ってて、そのカーテンがマジでダサすぎてちょっと申し訳ないんだけど、やだ。どんなカーテンなの。え、なんか、あのさ、最近流行ってる、最近ちょっと前くらいに流行ってたさ、スカートわかる、お花みたいな、ソファーの柄みたいな、お花のちょっとレトロっぽいような。わかんないよ。え、ソファーの、ソファ、あの、布団の花柄みたいな、羽毛布団の。え、違う。グレーなんだけど、色は。グレーなんだ、またそこで。ソファーの柄みたいな、ソファーカバーみたいな、花柄の。え、可愛くない？暗いの？ちょっと嫌だった、それが、でも。ちょっと嫌だったの？そう。そう。だから、とりあえず、ないよりマシだから、なんか落ち着くまでそれを使わせてもらって、変えたい。ああ、まあなるほどね。でもいいじゃん。家族がこうやってなんか、いろいろ揃えてくれてんだったら。そうそうそう。それはめっちゃありがたい。買い替えな、じゃあ、早く。うん。言えないけどね。あとは？あとは、ハリーポッター見ました。おー！ついに。マジ？ 2 までね。1と2。だけ見た。ノリやったじゃん。ね、やったの？いや、やってない別に。いや、嬉しいなって。あんだけノリさ見てくれなかったさ。うん、全然興味なかったんだけど、あまりに暇すぎて見て。で、そしたらさ、日常の中にハリーポッターネタって結構あるんだなって思って。なんか誰かがスリザリンは嫌だみたいな、それを言ってて。なんかスリザリン枠で草みたいなこと言っててそれ、あー、なるほどって思って、そういうのが分かるようになって面白い、うん、人生の面白さを知った。なんか言ったやん、早く見てって。いや、でもなんか本当に昔さ、学校の図書館とかでさ、
あったじゃん、ハリーポッター。それみんな読んでてマジでつまんなそうだなって思ってて、ちょっと、しかもさ長いじゃん、2時間とか2時間半とかあってさ、映画もそれが何話も 7くらいまである今。え、そんなある？そんなあるかな、うん、ない。え、2ってさ、雲のやつ、雲出てくるとこでね、うん、めっちゃ秘密の扉みたいな、なんだっけ、忘れちゃったけど、でっかい雲出てくるでしょ。雲かな、忘れちゃった。日記で、日記の中からそう、人が出てきて、で妹みたいな子がなんか乗りみたいな、そうそうそう。ちょっとやったやん、乗りか。もう全部見たのか、堀は。見たね。4、次4、今4見てる。うん、いや、なんかその、やっぱり長いから、その1話を、その1個のストーリーは2回に分ける。1.5、1.5 で3時間、うん。え、ずっとさ、私さ、見てな、見なかったじゃん。みんな、別に見ないわけで見てたわけじゃなくてさ。うん、見たいって。いつか大学生までに見たいってなってやっと見始めたね。いや、私も見るつもりなかったけど、本当にやることないというか大学生時間余ってるからと思って人に、うん、あ、何、無理やりじゃないけど、そうそうそう、同じ言われて、ね、見るよ、うん、そうしたら意外と面白くて、そうそうね、見てよかったなって思った。だから人の話はやっぱりなんか素直に聞くべきなんだなって思って。そうだね。なんだっけ、スリザリンと、はい、ポッターのさ、寮ってなんだっけ、うわ、なんだっけ、忘れちゃった。え、待って待って、自力で思い出したい。いや、絶対無理。スリザリンと、なんとかハンハンみたいなやつだよね。名前、名前でしょ。黄色の寮。ホグワーツ寮。ホグワーツじゃない、ホグワーツは、学校か。学校の名前だもん。スリザリン。グリフィンドール。レイブンクロー、ハッフルパフ、スリザリン。そうだ、そうだ、そうだ。うわ、そうだ。え、なんだっけ、忘れた、また。グリフィンドールです。グリフィンドール。グリフィンドールね、うん。いや、スリザリンはさ、あれ、マルコイの、あれ、イメージが強すぎてすぐ出て、うん、グリフィンドールはマジで出てこない。あれ、じゃあ、見た？ハーマイオニーのさ、めっちゃ有名なセリフ、うん、何？レヴィオーサじゃなくて、あ、レヴィオーサじゃなくてレヴィオーサーだよみたいな。ああ、逆か、レヴィオーサーじゃなくてレヴィオーサー、うん、これか、有名なやつ、うん、かわいい、本当にみんなが真似するやつね。うん、ポッター、え、はい、あの以上です。え、ちょっとハリーポッターネタで盛り上がりたかった、うん。もうそんな覚えてない。言うてちょっと1週間か2週間くらいの間か。復習するわ、じゃあ。一緒に見ようよ。どれか、どっかの回。じゃあ追いつかなきゃいけないじゃん。でもね、3が一番面白いんだよ。知ってた？3が一番人気らしい。そうなんだ。で、私も3が一番面白いって思った。4までの間で？いや、全部。全部見てないやん。で、言ってんの。あの、全部見た人が、その中で3が一番みんな人気で面白いっていう、うん、2はあんま面白くない。面白かったけどね。だから3はもっとおもろい、うん、ハリーがどんどん成長していくから、まあ、3人とも。ちょっともうちょっと話したいけど、もうちょっとそろそろ、最近何してるじゃないからちょっとやめます、はい。じゃあノリカは引っ越しとリーポッター見たね、はい、うん。私は、3つ、何個あるんだろう。まあ、まず1個目は、タイタニック見ました。うん、直近、昨日。人気あるんでしょ、めっちゃ。見れないって言ってたよ、友達が。空いてないみたいな。いや、日本は、25周年記念で、シネマで上映してるんですよ。3D で。で、うん、本当にそう、ノリクが言ってた通り大人気で、全然チケット取れなくて。うん、いつも満席だし、都会の何映画館は日付変わってすぐに撮らないともういっぱいになっちゃうぐらいなんですけど、うん、来たんですよ。
どこで見れたの？横浜で見れたの？いや、横浜で見れないから神岡っていう横浜のちょっとしたところ、もう満席、あんなね映画館が満席なの見たことなくて、もう全部埋まってんの、もう左右、ギチギチ。へー。あのさ、一番前のスクリーンとか絶対誰も座んないだろうっていうところまで、うん、きっちり入って。ねえ、見たことある、タイタニック？ない。見てこれも。あのね、もう同じタイミングでみんな泣くのよ。もうみんなが同じタイミングで話するから、それがちょっとなんか終わってから面白いなと思ったけど、まあ自分も泣いたんです、うん、タイタニック見れてよかった、ずっとちっちゃい頃、うん、しかもネットフリックスであるんですけど、それをなんかシネマで見れたのがよかった、うん、今人気なので見てください皆さん。はい。で、あともう一個はいちご狩り行きました。早いんじゃない？ちょっと早いかな。うん、結構ね、味が大きいイチゴは大味で、ちっちゃいイチゴ。大味って何？大味って言わない？知らない。なんか、あ、美味しくない。まあ、要は。あ、大きいから、なんかなんていうの、味が分散してるっていうか、もう抜けちゃってるみたいな。ちっちゃいのだと身が、何、凝縮されてて美味しいっていうことが分かった。30分間で2000円だったんですけど。うん。何個食べれんの？私は多分さ、20個くらい。でも思ったんだけど、なんか家でスーパーで自分の好きな品種買って食べた方がコスパいいってことに気づいた。夢ないよ。な？だから、帰ってきてから思って、その場では言わなかったけど。うん。でもみんな言ってた、あの、ハウスの中で。え、これさーみたいな、終わってく、ちょい終わりかけで、もう食べんの、うん、みたいな、30分でこんなガツガツ食べんだったらさーみたいな言ってたけど、私はそれを気分にして食べて、気まず。でもいいよね、いちご狩り楽しくない？うん。なんかニュージーランドにもストロベリーピッキングあると思うけどさ、日本のやつちょっと違うと思うでしょ、うん、あのハウスの中でこうなんか何、自分たちの例に誰もいない空間で食べるっていうのがいいですよね。ああ。しかもちょっと閉鎖的だからさ、こう。うん。そんな感じですかね。うん。タイタニック、イチゴ狩り。まあ、時間があるので、ちょっとゆっくり過ごそうと思ってるんですけど、3月まで。大学生のうちにやりたいことやってたじゃないですか、コーナーで。うん。なんかそれももう、ほぼコンプリートして、あとは袴を着る、うん、そういう系なので、そうだね、もうまたこのゆっくりしてる時間にラストスパートなんかやりたいこと考えたいと思います。うん、はい、じゃあ最近ののりかほでした。はい、はい、ニュージーデイスキーピックアップのコーナーです。通りのりかさんの方からお願いします。はい、私の今週のトピックはマナーの違いに気をつけてっていうトピックです。日本とニュージーランドのマナーの違いを知らないと恥をかいたり誤解を招いたりするので気をつけましょうということで4つ紹介します。1つ目は鼻をすする。日本では鼻をすするのはさほどマナーが悪いと取られないのですが、ニュージーランドでほぼ 100% 嫌がられています。その反面、日本では人前で鼻をかむのを避けますが、ニュージーランドでは鼻をすする代わりに人前で鼻をかむこともあります。二つ目、ゲップ。日本でもゲップをすることは失礼にあたりますが、ニュージーランドの方がより失礼なので気をつけましょう。三つ目、アイコンタクト。日本ではとりわけ年上や上司の目を見て話すのは失礼とされています。話し合いの場でも目を見て話すと威圧的に感じてしまいます。しかしニュージーランドではアイコンタクトをしないと自分と話したくないと思われたり、何かを隠していると受け取られてしまいます。4つ目、ドアの開閉。建物の入り口などで自分が先にドアを開けたら、後から来る人のためにドアを閉まらないように押さえておくのがマナーです。少人数の場合は最初に開けた人が、すべての人が通り
終わるまで押さえておく場合が多く、人数が多い場合は次に通過する人がドアを押さえる場合が多いです。ということで以上です。これさ、アイコンタクトさ、どう思った？日本ではさ、上司の目を見て話すのは失礼、話し合いの場で目を見て話すと威圧的に感じてしまいますって思う？これ別に違くないって思ったんだけど、私は。確かに日本も目見て話さないと失礼、誰と喋るの、確かにね。韓国はダメなんだよ。韓国は目を見て話すとダメって言われてるの、年上の人にじーって、それは絶対らしい。だけど日本はそんなことない気がする。もう変わってきたのかな。じゃあこれ結構2016とかの記事だったんだよね。でもまあ、でもさ、結構目見るのってさ、大変じゃない？人の目見て、でも目見て話しなさいってお母さんに教わったんだけど、じゃない？言われる、言われる。それは言われる、でも結構むずいよね。恥ずかしい時もある。相手によっては普通になんか目見て喋ってくる子すごいなって。でも思ういいよ、そっちの方が。目見て喋る方が、あとなんだっけ、話すするとか、話やってた気がする。私寒くてやるよ。ごめんなさい、本当に。ニュージーランドで、やってた。いや、わかんないけど、だって何も意識してなかったもん。確かに見とけばよかったの。あれ言わない？このさ、ニュージーランドだけじゃないけど、この日本のおいでおいでがさ、シッシってこと？それはよくやるね。気をつけるよね。なるほどね。まあじゃあニュージーランドに行くときはちょっと皆さんマナー気をつけて、ミスコミュニケーションにならないように気をつけましょう。はい。はい。じゃあ私の今週のピックアップは、ニュージーランドで人気のアメちゃんランキング参戦です。ニュージーランドでは学校やイベント、職場でもお菓子を配ったりします。そこでよく見られるのがアメちゃんなので、今日は私的ニュージーランドの人気なアメランキングを作ってみたので、ぜひご覧ください。まず3位、メントス。日本でもメントスコーラで有名なメントス。メントスはこの国でも子供から大人に人気な飴でよく配ったりする光景を目にします。ミント、コーラ、フルーツ、サワーなどたくさんの味のバリエーションに加え、柔らかい独特な食感を持っていることから、ニュージーランドで高い人気を誇っています。値段は80セントから1ドル50セントです。2、チュッパチャップス。チュッパチャップスは世界150カ国以上で販売されている大人気な飴ちゃんです。こちらも味のバリエーションがいちご、プリン、コーラと数えきれないほど豊富で、丸い球状らしい飴らしい見た目が可愛いと人気です。値段は1つ50セント、300グラムの袋だと4ドルから5ドルです。また同じチュッパチャップスで、このフェイスフラットローリーポップスという種類も大人気です。顔がついていることから小さい子供に人気なのか、私が小学生だった時はいつも先生がこの飴を配っていました。1位、フルーツブラスト。フルーツブラストだってるね。はい、フルーツブラスト。個人的にこの飴はぶっちぎり人気ランキング1位だと思っています。フレーバーはオレンジ、イチゴ、レモン、バナナ、ワイルドベリーのいかにもフルーツといった5つだけですが、直方体の形と口の中で柔らかくガム状になるところが魅力とされ、ニュージーランド国民に好かれています。値段は 170g のパックで2ドルから3ドルです。また他にもスキットーズ、ストロベリーフィーズ、ナールズなど人気な飴がたくさんあります。またなんでお菓子にしたと思わされるお菓子なども少し紹介したいと思います。1つ目、魚のチョコ。最初はなんで魚と思っていましたが、一回食べるとめっちゃハマりました。ピンク色のマシュマロにチョコがコーティングされたお菓子で、あのパリッとしたチョコの向こうに柔らかいマシュマロの感覚があるのがたまりません。あとは入れ歯のグミ、ヘビのグミ。なぜヘビ、なぜ歯茎、なぜというような、口にそう、はい、買いました。そんな口にしたくなるようなものがあるのでしょうか。ヘビのグミは色がとても鮮やかで、種類も赤、青、緑といろいろあります。
最後、エスキモーのマシュマロ。なんでエスキモーと思う方も多いと思います。エスキモーとはツンドラ地帯に住む先住民のことです。なぜそれをマシュマロにしたのかは謎です。ニュージーランドと日本では美味しそうと思う価値観が違うので、おかしなデザインも私たちから見るとギョッとしたり、笑えたり、改めて文化って面白いなと感じます。皆さんももし小さいお礼をするとき、子供が遊ぶときなど、アメちゃんをあげる機会があったら、この記事を参考にしてみてください。以上です。行く前に知りたかったね。ニュージーランドに。でも、あれだよね。3位と2位のメンタルのチッパチャップスは、うん、テリーさんが大量に。うん。変な味っていうか、日本にない味とかあったよね。うん、メロンとかこの記事に載ってるメントスの写真に、うん、ブドウ、梨、イチゴ、オレンジ、メロン、ストロベリーの写真があるんだけど、このこれと同じ、全く同じやつもらって、懐かしいって思った。うん。美味しかったよね。めっちゃ美味しかった。メントスずっと食べてたわ、うん、車の中で。うん、ね。お腹空いた時ね。ね。日本だったら大体、ブドウとコーラとソーダしかないんですけど、向こう行くと。うんうんうん、いいですよね。うん。というかニュージーランドってそう、雨めっちゃ配らない。あのニュージーランド航空でもさ、雨配って。うん、ああ確かに。なんか大阪みたいじゃない。うん。大阪のおばちゃんもめっちゃ雨くれるじゃん。うん。雨いいですね。皆さん、ね、うん、参考にしてみてください。はい。はい、ということで皆さんにいつもの通りお知らせがあります。まず3月19日ジャパフェス2023についてお知らせがあります。なんと私たちは、会場内に設置されているステージ MC を担当することになりました。ただいま素敵なゲストのトークとか皆さんに楽しんでいただけるように準備をしておりますので、ぜひ皆さんどうかお楽しみにしておいてください。このイベントは日本のポップカルチャーを中心とした日本文化のお祭りです。漫画やアニメ作品の展示やコスプレショー、コスプレカフェがあったり、もちろんたこ焼きや焼きそばなどのお店もありますので、3月19日、お近くにお越しの際はぜひお立ち寄りください。アニメ映画3作品も上映されます。無料で鑑賞できますので、朝から夕方までお楽しみください。現在、屋内スペースについてはすでに申し込みが締め切りとなっていて、今は屋外のフードストールのみ受け付けています。また当日の入場チケットは今月末までは 10% 引きで販売していますので、お早めにお買い求めください。会場は無料エリアと有料エリアに分かれています。建物内は有料です。屋外のお食事系ブースや映画鑑賞は無料となります。皆さんのお越しをお待ちしております。ということで、もう3月じゃなくて2月ももう終わって、うん、までもう少しですね。頑張ります。私たちもちょっとずつちょっとずつ準備していますので、皆さん当日はぜひ一緒に楽しみましょう。はい、ということで今週はこんな感じで終わりたいと思います。ニュージー大好きのかほりとなりかでした。また来週。グリフィンドール、スリザリンは嫌だ。スリザリンは嫌だ。